第39回ランキングバトル、まずは敗者復活のリーグまいりましょう。第39回ランキングバトル敗仏第1リーグは1戦目ズビ VS 二の腕、フェイロン VS モダ。いいね。まずは台形の外からワンツースリーレッカーヘッド当ててんのよ。大ヘッド当てに行く。トビが通してワンツースリー。さすがにケージなし本田の画面端は相当きつそう。だからいい、あらも EX ヘッド当てるか当てないかしないと出れないが、スミが外から外から6中継ジャンプワンツースリー、ポイント。しかし二度でここはゲージを我慢しながらライを返す。 JYP 一応バックステ、ズミリスク回避、セミノーマルバックステで読み合いしない。 EX ステッカー届かない位置、揺さぶるズミ。ダイピーヘッド、ガクッと体力が落ちる。ヘッドヘッドは取らず、あ、どうしようどうしようどうしよう、削りがきつい。あ、残った残っちゃった。ホンダの体力を甘く見てしまった。第1ラウンド二の腕ホンダ。第2ラウンド JJP からすぐ一応俺のターン、とりあえず仕込んで、どうする、テック腹で返す。 EX レカーガードしたがもちろんズミ画面足で押し込んで投げる後ろからのセットプレイしない。さあどうする、キャブレツ EX レカーレックからおっと異常で返す。シーソーゲームだが大ピン JYK 追いかけるズミ。レッカー1 EX レッカーしゃがない。なんだこれ、ヘッド取った。最後だけ近代系になったらご愛嬌。第1ラウンドまず1戦目二度腕がホンダ 2-0。 はい、じゃあ2戦目 OST 対二の腕ばっかりやったりからちょっとついつい取ってしまいました。参りましょう。はい、じゃあ第1ブロック2戦目 OST VS 二の腕春里本田。まずは二の腕が押し込んでいくが、押し込んでいく押し込んでいくが押し込んでいく。 OST としてはまあまあまあ春里らしく対応手でダメージを取っていきたい。体力リーダーまず序盤の攻防を終えて OST ゲージがたまった中盤の攻防だが、ダイヤスタイク背中蹴りコマンドミ優しさはある。ドミが通って体力が詰まる、通さない。体型で押し置きもしながら体力リードは OST。 あとはヘッドを打つか打たないかというそういう試合になりそうだ、なりそうだが、ラインが上がってきたよ、ラインが上がってきた。ワンチャンありそうな、ありそうな位置、ヘッドガード、ヘッド一発とかあるんだが着裂、怖い怖い、あー飛びを逃さない。しかしここは冷静、 ES スピニングバードキック。第1ラウンド OST、 第2ラウンド現地状況がある。第2ラウンドは序盤戦がまああんまりない。 JYP しっかり踏んで暴れつぶしはこれガード、しかし前足そして前足に押し込んだが百列胃腸で入れ替える。 EXP はもう一度入れ替えて大スタイクグラつぶしはなんとか二度で耐える。ヘッドガード前足鳥かごきち、玉持ちキャラの鳥かごきち。だからちょっとずつラインを返して二の腕大ファン一発で体力5分。トビー、セビー下がる OST、 これ確定だ。うん、まあそうっすよね。なぜ方正かを方正かだったし、
さて何かが見えていたが、出てしまったのは戦列客じゃなくて宝戦か。これで1-1、ガザナオト序盤の攻防、ゲージはお互いマックスからな、流れ次第で一瞬でゲームが終わるが、 EX 一生なんやろ、 EX 飛行圏タイプという大ゲー。これはトリムソ体力を一気に縮めて、これで体力はほぼ5分。あとは二の腕がどうやってゲージを回収するか。プレスから一応台形、台形で落ちて小足からヘッドガード、難しい試合、ジェライブダイブ、イエスチューバー、これで OST 体力リード、ゲージもある、二の腕ゲージが欲しい、だからラインも上げながら二の腕ラインを上げて台形、台形許しません。OST リーチ3戦目いきましょう。 OST vs スミとなります。多分地上戦最強なんで、あのフェイロンでいうキャラが、そこを OST がどうやってごまかしていくかなんですが、3戦目スミ vs OST で地上戦最強のフェイロンに対して OST がどのように試合を進めるかなんだが、まず開幕スーパー持ってった、はい、レッカー体力逆転、画面端に追い詰めて、これきちんだけど、しかしズミ破産手をガードできない、レッグ中継まだ試合終わっていない、飛びが通って、あ、どうし、優しくなかったで壊しかされたけど、どうすんのこれ、セビ学生下がる、レック出ない、レック勝ってたー、交渉まで、なんでお前気交渉出せてんねんみたいな二の腕のツッコミ、大事なの OST、 肝心なところで気交渉が出る、いや普通やけど、第2ラウンド地上戦、レックからレッカー一発、これはレッカー相打ちからのレッカー、あるある、そしてチューピー潰しカウンターからのカーボン、画面足きつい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 、おー入れ替わる、でもEX レック通した、中盤おっと優しさ、こっから罪としてはまあゆっくりと OS を料理していきたい、 OSD これをどうまくる、まくりたい、ブロック中継、ハザンガード、やっとハザンガードした、最後はしゃがみダイピー、いやーいい距離でのしゃがみダイピーです、これで1-1、第3ラウンド、まずは気候の外の前からだが、大剣劣化剣の前に入りたくない、とにかく入りたくない、元気っきより劣化剣の方が長い、1、延大剣、この場合は怖い、守備で止めて、レッカー届かず、セミ寄って、あ、セーフ、潰していく、 EX 入れ替えて、とりあえず画面足はブリと入れ替えます、ガイドフリーダー OST、 セミ D なんで E より、ここからハザン持っていきよる、 OST がハザン中で持っていく、なるほどなるほど、しゃがみ牽制に花足刺さりますね、もちろんレックから春がいかにも何かが起こりそうな場所だが、セミゲー寄ったが、それはどうしません、そういう様子見ジャンプを通すようでは、勝ったのは OST というわけで、抜けたのは OST チュンリー、1回戦の相手はここ誰、というわけで、ハイフズ第2ブロック1戦目、秘書バザスゴチャマン、まずはガツッと首を通して体力リードから砲台モード、しゃがみ大 P、 J 大 K、 EX
に投げて、いやー序盤戦でこの体力差、もう紅茶マンとしてはがっつり行くしかないんだが、アパか、この体力差なら拒否って OK。 最後は中段肘を当ててる。第1ラウンド起床、第2ラウンド、まずはじわじわと紅茶マンがショットの外から歩いて、密着戦飛びで対決した起床、やり直しと。紅茶マン寄る、日陰なんから昇王拳から、でもここはもちろんアパカセミ飛びっていきます。ジェラショー通って届かない、ただ体力は5分、春風逆からのシンクアローゲン残るよね多分。さてここハドゲン削って、ここです、ここです、やばか、お茶マングニャー、ゲーム2本あったらアパカ打っちゃうよね。 2-0 一生下がると 2-0 でまずは紅茶マンを撃破、いきましょう。2戦目、一生 VS チロルとなります。さて参りましょう、2戦目、秘書バーサスチロル。まずは開幕のこの砲台モードをジュリはどう解決するのか。中間距離そばっと当てて、サガットとしてはかなり動きにくい、このしゃがみ大パンチの外の前をキープしたい。投げが通って画面足、もう1回めくりなのか、ガフなのかな、最近ガーストが出てきて困る。体力リーダーチロルズジュリー、これ下ショット見てから、チューピータイグ、うまい職人的チューピータイグで、このショットとショットと球の打ち合い、一応前に出ると思ったらショット、しかしその前捨てに球を合わせません。第一ラウンドチロルズジュリー、ダイヤ飛びが通って初手チロル、ここは冷静にガードからスーパーガン様子見タイム、2手を2入れ替わった、体力は僅差だがチロルリード、球の投げ合いダッシュ小足から投げを通す、キャプテン暴れて内野手までアパカと逆で、そして飛びが通る。さてここ静寂 P からチロルなんとかバックジャンプでこの卓へ拒否る、繋がらないワンオーラ下ちょっと相打ちは胴体力はいいショットで体力差を詰める、一応前に出ながら飛び落とす、あーいいショット、チロルここで合わせていった、いいだろう、チロルジュリが勝利。3戦目チロル VS 紅茶マン、さて今日はでもチロルの人めっちゃ好調やな、でもそのチロルに勝ったミネネさんもっと好調というね。3戦目チロル VS 紅茶マン、気象が紅茶マンに勝って 2-0 で勝った瞬間これは行ったかと思ったんだが、それにバットをかけたのはチロルジュリー、 2-0 で勝利、だがここで紅茶マンも 2-0 で勝てば未来がある、2周目という名の未来があるぞ。第6位が紅茶マン、紅茶マンガンガンプレッシャーをかける、だがイエスショットで難易を返すチロル、セビセビとプレッシャーに対してのギャグになく大ゲームプレッシャーをかける紅茶マン、で中継これが強い、でエンジン始動、チロル体力リードのエンジンめんどくせえけど、これトビが通る、しかしこの店ワンチャンだが、もう足りない、ゲージが足りない、そして最後は波動を見てから
何やったっけ、空中そばと、これ旋風しか覚えてないんですよ。シャガダイピー、第2ラウンドはコージャマンスタート。さてここは虚偽ながらだが、ちょっと背びれチロルがワークオンダメージを散らす。しかし本番通して背び虚偽る投げはバックスで細工している。どこも見てるんじゃん。ほんま細工すごい。おおおあいやあるよ。小判が通ってコージャマンワンチャン。あー通した。セリズムし通してコージャマン。セリ潰しやグラ潰し。ごめんごめん。第3ラウンド大ゲー大足。そうここは当てにセビ遊びですね。投げてからこれ何ガグなの。大力にだチロル中足のみ。ここで生エンジン一旦コジャマン下がりながら中段中段通ったらこのコンボ。ダイビー投げ抜ける下ストーッループ。あー背中あったけど噛み合ったよ。あーしかしグラ壊し。俺のグラップ勝ったのはチロルジュリというわけで抜けていきましたな。チロルジュリとなります。1回戦内でやった。ありましょう第39回ランキングバトル決勝トーナメントベスト8。1戦目ニューシバウタ VS オエスティ開幕飛びが通ってあゲーム終わった。寄らない6中継から6中継6中継でピヨリという開幕第1項に対して JDP を通すという太さ。第1ラウンドニューシマウダ第2ラウンド。さてここから気を取り直して第2ラウンドにかかりたいオースティ。しかし壊しからセットプレーですよ。表で大ピーバックして予防が漏れたが漏れない。なんとか区内重ならない読み壊し暴れで OST 事なきを得た。まだハンセビ読んでると、あー ESP 馬も読んでた。 ESP 馬がしゃがみに当たらないキャラ。というわけで勝ったのはニューシマウタ。全て2戦目行きましょう。勇気超勇気 VS くれないとなります。はいはいはい。じゃんけんして 1P2P を決めて。ほんまそういうのやめてあげて。さあで参りましょう。ベスト2戦目くれない VS 勇気。新たにあちらにやってきたいろいろなタレントのうちの一人くれないバルログ。まずベスト8 1戦目の相手は格ゲー校舎の勇気豪気。この対決でこの紅バルログの実力の進化のほど測れるかというそんな感じだが、まだ勇気がゴスッゴスッといろいろ当てていく。恐竜に対してはコズミックスマートの反撃を入れたが飛びが通って投げが抜けると。これ確定か。素晴らしい。相手の着地側にワープで避けてさらに確定を入れていくという技あり。第1ラウンドはユキ。第2ラウンドバルセロナからのイズナ。先生はくれないバルロベ読んでスマートは5パンから1勝利まで。しかしテラー返す。ダイヤシーメリコンタバックステレ回避やり込めているぞ。これは極戦。しかしさらに中盤イズナだがこれもワープ読んで見てからイズナを当てていく。勇気一旦離したい。さてここからあーテラー上を読んでいる。最速テラーが刺さってこれで1-1。第3ラウンド
J2P 弱 P か昇竜セビー灼熱ワンヒート返す投げ抜けて三角首波動を上から越えたセビ裏表はセビで耐える体力リーダー勇気しかし紅が立ち回りながら波を詰めていく相打ちから内足まで裏ガードスカイハイクロースマートだが内足が間に合う体力ほぼ5分亀足は背びれ抜けて投げが通るこの距離大剣表から刻んで投げて投げ暴れ受け身取らない中足転がる背び大剣ここはいい間いい間合いを掴んでった勝ったのは紅バローブいや最後の中足がなかなかテクかったですデスティネーションコンフィーム参りましょうベゼットライター選手アケバーサスミネレさてみんなのミネレローズが難波と久々にやってきてくれました出てくれましたというかあ回って回してバックステイこれでもどうなんですかあのローズザンギってなんか弾あるけど微妙な弾性能であるローズ的にはちょっとめんどくさいそんな気がするでも地上技の選択肢が豊富なローズ中盤とかダブラルに当たらないようにあスルースキルセビ受けてバニシングバニシングおースルースキルソウルスルーからの削りまで第1ラウンド見ねえソウルスルー早かった第2ラウンドあでも何やろ本当投げが通ってこれはワンコン大帝をぶん回す外大ケースか大スクリュー投げ暴れだぞミネネの投げ暴れが通るさて中間距離外足大ケーメインのタッチ挑戦あ、回って着地はやった空中判定勝ったのはミネネローズ難破シャケを撃破このミネネという男聞くなだけにこのチロルジュリとの戦いでどれぐらいまで見えてくるかこれは楽しみです行きましょうベスト8 4戦目チロル VS ユーグレクレバイソンジュリー VS バイソン京都にもバイソン使いの血は生きていたという感じのユーグレバイソンだがまずはショット絡みのワンコンで体力一気に取っていくチロルユーグレとしてはジュリー戦を分かっているのかという問題もあるが片目が終わらない飛びから美味しいヘッドここは展開重視中央に戻ってユーグレ弾持ちキャラに対して迫っていきたいセミあーっと繋がらないフルコンはミスだが体力差はだいぶ詰まった飛びから相打ちシノルが冷たく冷たく弾メインの立ち回りバイソン寄ってくんだと中間距離で立ち回れしゃがみ中体育パン刻んだ出たよこのワンチャンスプレイティーまでこのワンチャンスを待っていた第1ラウンドはユーグレバイソン第2ラウンド体力リーダーストールだったがパンの削りとワンチャンス一気にひっくり返した第1ラウンドユーグレバイソンさて第2ラウンド序盤は先ほど同じだがダッシュストレートに対しては垂直ジャンプの様子もきっちり通していく足で刻んでこれが帰らないのかセミカウンター確認からワンゴン詐欺飛びと見せかけて投げは抜けるうわうわきっちり確認していたバッファローまで体力リードあちらおっバラしていくじゃあやり返すといくつうしゃ東から下
そして体力リアチロル、しかし余談許さないこの体力。おっと、ダイヤシー怖え、下ショット噛み合わせていくか、すごい噛み合わせていった。これで11第3ラウンド、第3ラウンド垂直ジャンプから、おっと噛み合ったところ、セビアどうなる、いや減った、ラッシュスレード減る、うわ痛い、だが風車体力はほぼ5秒、夕暮れリード、投げ抜けて中間距離、様子見多め、 JDIK が通ってのワンコン、つなげが通る、さてここ中足、中足から片目に入る、しかしクリアしたい、あーこれ中断、夕暮れ持っていく、バッファロー逆転、さてここセビ、あーここでセビを通すのがチロルです、これがチロルジュリだよ、気持ちよかっただろう、段階まで勝ったのはチュール、いやーなるほどなるほど、しかし夕暮れバイソンの片鱗は見れましたね、これは素晴らしい試合でした。準決勝いきたいと思います。1戦目ニューシマウタ VS そんなカードになりました。参りましょう、第39回ランキングバトル準決勝第1試合、くれない VS ニューシマウタ、京都8位かな、バーサス京都3位、垂直ジャンプ、これ確定っぽい、ワンコン投手のセットプレーは、うーん、まずは区内が通る、そしてスタート涼しききっちり決めてリーチ、詐欺飛びからさらにバグって拒切った、ピヨラない、くれないピヨラない、まだあるまだある、体力リードはニューシマウタ、投げ抜ける、中足から中間距離、ダイヤ返してくれない、スカイハイ、これをガードする、このスカイハイクローは通すわけにはいかない、第1ラウンドニューシマウダ、第2ラウンド中継、開幕は地上戦、前捨て投げ通すくれない先生、セビから前抜ける、外足の外の前なのか、うーん、いいところで置いてある、 EX イズナー置いていくという最新バルロックテクニック、セビバックして拒否ながら、拒否ながら中 P が怖い地上戦だが、くれないがまずは体力リード保っていく、サメ足コロコロで内容返す、3中継、スライディングが中ピに勝つが、ここは大きい絆は通らない、だがスマートイエスかってダメージ加速、中段刻んでワンチャン来たが弱中届かず、これで11第3ラウンド地上戦、この地上戦校舎のニューシマウタ相手に真っ向から地上戦を挑んでいく紅バルログ、バルログも地上戦は強い、足が速い、何よりも大きいは通らず、さて寄ったが毒中継が当たらないだと、中 P、 中 P がザクザク刺され、中継通らず相打ち、紅君から中段ガードバックステで拒否いったが、こっからくらいガード、ここは耐える、くれない耐える、だから爪が外れて中 B の脅威が激しい、スタート筋失敗、イズナで残って惑星拒否った、いやーしかしここ迷ったところ、迷わない中 B が刺さる、勝ったのはくれないバルーグ決勝進出、2戦目いきましょう、大体大体まあまあ、準決勝第2試合いきましょう、チロール VS ミネネ、予選で当たったときは1位決定戦、ミネネローズが取ったこのカード、予選で当たっているこのカード、このときはミネネが勝利したが、ミネネ飛びを通しながら体力リード、しかしめくりが通ってワンコン、ダメ出し投げて、さらに追い詰めて
ガークはソウルスルーでスルースルースキルが高い。さあ来た、サテライト来た、さあ来た、サテライト来た、中足中盤削って削って終了、まあ十分でしょう。体力いいな、ミネネ、まずは弾を補充しながらチロで立ち回りたいが中盤、そして投げる、様子見地上分張り付きのミネネ、最後はしかし勝負の ES に対して冷静にしゃがんで中ピーまで。第1ラウンドミネネローズ、第2ラウンド真っ向からの地上戦勝負、弾持ちキャラに対してミネネが遠距離で構えながらいつでもリフレクトできるよみたいな投げて、大剣ジャクジャクジャクだがっとつなぎミス、セミバク捨てで置き攻めは拒否、シロルが弾をためながらダッシュ投げを通す、ボーン離していったがこれ鍵飛び橋スラで抜けて入れ替わった、サテライト俺のターン、どうする、セミさんこれは連続カードなんで崩れない、投げが抜けてセミ、あーこれカウンター行くしかなかったところセミさんで跳ね返す、セミで跳ね返す、これで 1-1 第3ラウンド、さて第3ラウンドだが垂直ジャンプの様子見からここでカットんでいくチロレン、ここには至らないセビア、ノーマル風車これは読んでガード、きっちり確定、もつりを入れます、で飛んだ、ここもガード確定を入れる、体力リーダーミネネ、細かい読み合いを2回勝ってミネネが体力リード、ぶち割った、しかしシロレ中間距離から速さを生かして、いやでも小足からワンコン、ワンコン返す、セビ拒否る、そしてサテライト、そしてさらに10番勝ったらミネネローズ、ミネネローズ決勝進出、来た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 、この展開来ましたよ、3位決定戦、さてというわけでこの2人も連帯率が高いんですが、今日は3位決定戦ですね、チロル VS ニューシマウタ、まずは開幕刻み投げ通したチロル、橋投げ抜けてスライディングありきの地上戦、しかしつむじがあるんでスライディングのみではないと、6周ゲー立ちでもつながるよからのセットプレイ、ここは当て身で耐えました、立ち回り体力はほぼ5分、地上戦イブキアイドの地上戦はきつい、中足ガード立ててしまったから確定、大ピーなんとかガードでしのぐチロル、投げ抜ける体力リーダーニューシマウタ、いてつないぶっ刺さり、いるこえなんだこれ、しかしセビが潰れてワンコン詐欺飛びから大剣、そして削り場で大剣がテクイ、第1ラウンドはニューシマウタ、第2ラウンド寄っていく大剣、この中足に勝つ大剣がテクイ、あれを見せられるとかなりきつそうだが、つむじで割って投げは抜ける、体力リーダーニューシマウタ痛みながらの展開、少ないガードした中遠距離、スライディングもあるで、おっとセミカウンター、これを待っていた、つむじ2発目のみを取る、体力逆転、しかし3中継から辻を使って、うわー遅らせ中継、もう1回壊し破れ、裏が通ってエンジンお願いします、めくりから中段、このワンコン中中やめない、これで1位第3ラウンド開幕、空対空狙いはちょっとずれた、絶対引け効果だけ、空
府内はヒットしてバックステで強気のチロル後半間に合ってない。でもこれを逃せない。シューシューから府内ガード全部回している。テビ投げ抜ける。ゲージを3本吐く。ダイレブリアニューシマウザこの地上戦。うわ、強火空中カウンターなんでいまいちな結果だが十分でしょう。少ない。対空潰し投げは抜けた。地上戦相当していく。空中だからエンジン。とりあえず飛んで下ガード。だからこのエンジン立ち回りも強い。中段ガード。さすがのニューシマウザエンジン終了。体力5分。わずかにチロルリード。グラ掃除が勝者。風切り5番から通していく。残ったよ。いやー深投げ。最後は当てに追った投げ。勝ったのはニューシマウザ。3位がニューシマウザ、4位がチロルとなります。では決勝参りましょう。しかしこれはさすがに面白そうでしょう。第39回ランキングバトル決勝、クレナイ VS ミネネ。どちらも決勝の舞台っていうかベスト4は初通過。クレナイさんはランバト時代が初という、そんな対決。まずは中盤にスマートを合わせてでかいのを取っていたのクレナイ。投げ抜ける。我慢と違うんだが大 K で下を返す。投げてバックステ投げ抜ける。橋はちょっときつめだが中中確定しない。三角飛びすら間に合った。投げが入る。うわ無敵だ。セビ美味しい。体力逆転。木涙が中継のみ。投げが通る。コロコロ削ってとりあえずサテライトお願いします。ソウルから玉ヒット。たまたまソウルからどうする。中継ガードした。ジャンプした。コロコロ止めた。ノーズキン体験。第1ラウンド見れる。第2ラウンドファイナルは届かない。ここで明るくくれない。おっとマツーだが届かない。でもこれ確定がなかった。テビしかし割って中継から構わず投げにくくれない。投げ暴れ通らず外から投げてコロコロ削りスラ大剣。さてここスパイラル投げで返す。確定しないなら隠ればいい。相打ちスラから ES スパイラルゲージを使って延命したが投げが通る。そしてコロコロ削りで OK。 グレナイバルロック取り返す。いちいち第3ラウンド飛びスラセビそして投げを返す。バックステスマートだったが守備のみ。ここはシャガ中から直でイズナに入る。表うさくさいがイズナが通って投げ暴れテラーが通る。投げ暴れサテライトお願いします。まずは弾1個シャガ中でとりあえず帰れと。スーパースパイラル。さてここどこかない。あーイズナはどこか残って通る。通る通る。勝ったのはミネ。優勝はミネでローズ。拍手。マジかよ。うえー